はい、では、大阪からですね、現世の方に帰ります。なんか歩いてみるとね、やっぱりなんかこう、なんとなくそういう伝承地になるようなこう、ってとこがありますね。なんて言うんですかね、こういうのをね。まあ本当にこの道であろうと言われてるんですけども、イザナギ様は何を考えたでしょうかね。でもどうなんでしょうね。もう一度ちょっと、四本日坂のねところの方、私の顔なしで顔出しなしでちょっと撮っていきたいと思います。